SNS セミナーの生徒さんのサポートは続いています。ちょっと沼にはまってしまうことは誰でもあると思うんですけれども、昨日の2人の生徒さんのうちの1人はインスタ投稿がすごく調子に乗ってきたんですね。一方、もう1人の生徒さんは2ヶ月止まっちゃったんです。もうアトリエに入ってくる時に申し訳なさそうな顔で今日は先生すみません、貢ぎ物ですってお菓子持ってきてくれたんですよ。そこで投稿が止まってしまう理由やちゃんと続けるコツをブログに書きました。もう投稿を止めることはないっていう決意をいただいたんです。いつでも見守っていきたいと思います。